ゴキブリの本当の名前とは？名前の響き、字面だけでも鳥肌が立つと言われがちなゴキブリ。実はとあるミスから付けられた名前って知ってた？本来ついていた名前はゴキかぶり。ゴキとは食器のことを表す言葉。食器をかぶって隠れる、食器にかぶりつくっていうところからゴキかぶりっていう名前が付けられたらしい。しかし1884年に出版された生物学語彙という本の中で、なんと誤ってゴキブリとかぶりの皮が抜けた状態で掲載されてしまった。しかしこの本は初版しか発行されなかったことから、その後訂正されることはなく、5年後には中等教育動物学教科書にもゴキブリと掲載されてしまったことから、あの昆虫の名前はゴキブリと定着してしまったとのこと。